7分でわかる、鳥取城の戦い。2、織田方の城となった鳥取城ですが、城将や城兵の多くの心は毛利にありました。豊国の家臣である中村春次と森下道代もそのうちの2人です。織田への降伏は上司である豊国が選んだ選択であるため承知せざるを得ませんでしたが、彼らは全然納得していませんでした。1580年秋、春次と道代は驚きの行動に出ます。鳥取城を乗っ取り、織田に反旗を翻したのです。彼らは豊国を見限ったのです。こうして鳥取城は再び毛利方の城になってしまいました。